運が悪かったんだよ、お前らは。私は遥か、お前じゃない。やっちまった、東方商会の大幹部を。東都銀行の貸金庫にあった組の金100億盗まれたってのは本当ですか？やかましは！手加減はしねえ。死にてえやつだけかかってこい。兄貴。ああ、すみません、本当こんな取り立てに出張ってもらうなんて。気にするなって言ったろ、シンジ。はい。Thank you.
あんたら。夜遅くに悪いな。堂島組の桐生だ。いや、まさか桐生さんが直々に。用件は昨日、うちの若いのが伝えたはずだ。明日まで待ってください。お願いします。夜逃げの準備しながら言われても説得力がねえな。それにできねえ約束はするもんじゃねえ。すみません。でもそこをなんとか。おい、いい加減にしろよ。殺すんですか？何？堂島組っていや、回収や殺しばかりやってるところじゃないですか。金払わねえやつは見せしめにされる。みんなそう言いますよ。あのなあ、そんなの金払わねえやつらがあることないこと言ってるだけで。うわっ、金は払えないって言ってんだなら、やるしかねえだろうがよ。すみません。もう、勘弁してください。兄貴、回収しました。
約束の額だ。悪く思うな。